優勝は清水敦希選手です。優勝おめでとうございます。はい、ありがとうございます。今年初の優勝となりました、はい、今のお気持ちお願いします。そうですね、優勝できると思わなかったんでちょっと嬉しいです。はい、それでは今日の、優勝戦なんですが、はい、清水選手、このレース勝つためにはどういったことをポイントに臨まれたんですか？外を、スタートして気にできるだけ気にせずに1位との、スピードの感覚の差を、気にしてターンしました。はい、そんな中臨まれた優勝戦なんですが、スタートの方はコンマ09でした、はい、スタートの見え方はどうでしたか？そうですね、自分の勘とあと外の4号手とか見ながら合わせていきました。はい、本当に激しい優勝戦となりましたけども、ご自身で振り返ってはいかがですか？そうですね、ギリギリ勝てたんで、勝つときはこういう感じかなと、はい、はい、思いました。はい、優勝戦を走ってみて、15号機改めて最終的にはどんな仕上がりでしたか？いい仕上がりですね。新モーターでずっと出ると思います。あ、はい、さあ、この、優勝で芦屋は初の優勝となったんですが、はい、清水選手にとって芦屋の水面はいかがですか？そうですね、いつも精力いいんで好きな水面です。はい、ちなみに初といえばモーニングでの優勝もこれで初です。あ、はい、はい、モーニングはそうですね、別に時間帯気にならないです、はい、そうですか、はい、はい、さあ、それでは最後に、ファンの皆様に一言お願いします。はい、また次来た時も、頑張りますので応援よろしくお願いします。優勝おめでとうございました。ありがとうございました。